に3、4回来るんだけど、一番合う。初めもう全然やけんくて無理だわと思ってましたけど、ね、人間やればできるもんだなと。これが食べるラー油で、こっちが激辛。食べてみて。で、これ。常連様が来てくださってるので、すごく助かってます。さてと。便利ですよね。キッチンカーこれからやる人には必ずトラブルに強い方がいいですよ。まだ来るんですね。相方のトミーがね、手術やら入院やらとか最近ね、ちょっと体調壊したりしたって時も、一人でも店を開けるっていうのはやっぱりお客さんと信頼関係なんでね、みんな待ってくれてるしね。今ね、お取引させてもらってるのは、五十嵐商店さん。たこ焼きちょっとね、僕500円を超えるのに抵抗があるんで、もしもっと値上げをせなあかんくなったら、アメリカで売ります。いざ絵を使って高い値段で出すのは簡単なんですけど、自分の技術であったりとか、知恵であったりとかを入れて、価格を高騰抑えるっていうのがやっぱり仕事かなと思ってるんで。はい、こちらになります。はい。僕もともと広告の仕事をしに富山に来てたんで、富山でキッチンカーできる人誰か知り合いいてませんかって言われたんで、僕できますって言ってキッチンカー買ってきました。完全にゼロベースですね。最初は人に車ちょっと借りてやったんですけど、買いに来てくれる人に悪いなと。お店の名前も決めて、SNS も立ち上げて、わけのわからないもんじゃなくて、ちゃんとしたものをお客さんに提供しようと思って、その後すぐキッチンカー買ってきました。はい、こんにちは。じゃあ一つ。あ、いや。マヨネーズ、青のり、カツオ全部かけていいですか？あ、そうな。そう。アップされそうか。はい、どうぞ。はい、はい、どうぞね。はい、よし。はい。
マヨネーズはかけんでいい。マヨネーズなしね。なしうん、わかった。もう昼ご飯はたこ焼きって決めてきて。あ、そうな。3000円ぐらいあれば、段ボール1箱ぐらいなる。これすぐ食べるかもしれん。どうしよう。どうしよう。はい、おきにありがとうございました。また待ってます。おきに。あったー。あたり前来たとこ？今来たとこ？月に3、4回来るんだけど、ここのあたりも一番そうね。あ、ソース一つで。はい。そう。はい、お待たせ。基本はでもやっぱソースですよね。僕も大阪行ってたこ焼き食べるときやっぱソースっすもんね。粉だけ入れました。私ね、めちゃめちゃ喋り下手なんですよ。で、だってテレビ出た時に全カットされたぐらいですから。ちょっとなんか、私上手に喋れんかったら恥ずかしいわと思っとったのに、私一言も喋ってなかったのね。そんなことあるかな。あら、美味しそう。裏メニューを作る。あ、そうなんや。いいじゃないですか。買いに行きましょう、今度。そうですね。はい。僕も一緒に行きます。すみません、お待たせしました。はい、どうぞ。力仕事は基本的に僕担当です。考えられないね。はい、どうもお待たせしました。ありがとうございます。ありがとうございました。お腹すいた。お腹すいた。私ちょっと着替えていいですかね、一回。いいよ。おこ。